私の名前は日比野ゆか。普通の OL だ。地元の会社で働いている。夫の陽一とは大学生の時に出会い、社会人になってから結婚をした。思えば付き合っていた時が一番幸せだった。幸せにするよ。ありがとう。あなたと結婚できるなんて私は幸せ者だよ。なんて、結婚時は幸せに満ちていた。そんな幸せはすぐに壊れることになる。なぜならば、陽一は結婚してから何度も他の女性と関係を持つようになったのだ。またなの？信じられない。なんでこんなことするのよ。ごめんごめん、もうしないってとか言いつつすぐに不貞行為をする。私はもう我慢の限界だった。もう無理、離婚しましょう。待って、ほら、男は誰だってするもんだし、な、そんなに怒るなよ。ううん、もう弁護士から連絡させるね。本気か？本気、だから出てって。仏の顔も三度まで。私たちは結婚して2年も経たないうちに別居となった。あんなに大学時代は楽しかったのに、けれどこれも仕方ないか。この部屋は私が契約していたし、夫に出て行ってもらった。いやだ、出て行きたくない。それほどのことをしたのはあんたでしょ。顔も見たくない。わかったよ。後悔するなよ、結婚してやったのに。一体何を言っているんだか。そのまま夫は彼女の家に転がり込んだようだ。もう私から義実家に連絡していたしね。全面的に私の味方をしてくれているから帰れないようだ。ほぼ絶縁状態だと義母は言っていた。本当にごめんなさいね。こっちに来たら追い出すから。何か力になれることがあったら言ってね。ありがとうございます。義母は何度も私を気にかけてくれ、夫の方にもきちんと慰謝料を払って離婚しろと言ってくれているようだ。弁護士も探しておいたし、あとは任せようと思っていたのだけれど。夫が出て行ってから1ヶ月後、ごねにごねていてちっとも進展がない中、連絡をしてきた。あのさ、そっち行っていい？はあ？手を出した女性のアパートにいる夫。いやいや、離婚に向けて話し合ってる最中なのに、いいよなんて言うわけないでしょ。ダメだけどなんで？と聞くと面白いことになっていた。さとみに裏切られて。さとみとは夫の彼女だ。私はきちんと調べて彼女にも慰謝料の請求をしている。どうやらその彼女、夫を差し置いて新しい男を作ったようだ。思わず笑いそうになってしまったが、詳しく聞いてやった。あいつ外で男作ってて、怒ったら泣き出して、男をアパートに連れてきたんだよ。呆れるどころじゃない。だからって私のところに戻ってくるのも都合が良すぎる。戻れるわけないでしょう。それからはなぜか3人で住んでて、でも里美の方が出てっちゃったんだ。ということは今その後から来た男と2人で住んでるってこと？そうなんだよ。アパートの借り主は里美だが、家賃は夫が里美の口座に振り込んでそこから引き落とししているそう。それにしてもよく知らない男と暮らしてるって、なんだか妙な話だ。里美が戻る様子がないからうちに戻りたいを繰り返していた。頼むよ。ダメだって言ったじゃん。俺たちまだ夫婦じゃん。いや、もう終わってるから、何もかも。と言ってきり弁護士に報告した。放置しておいても私側の不利にはならないとのことなので放置することに。里美は一応慰謝料払うとか言っていたけど、家から出てったと聞いたので弁護士は会社や実家に連絡してくれた。そこで噂となってしまったのか、里美は泣きながら夫たちの家に戻ってきたようだ。再び話し合いになり夫を呼んだのだが、そこには里美、そして丸尾という男がいた。これが里美の新しい恋人のようだ。なんで無関係の人が。無関係じゃありません。里美が不安だからとついてきたんです。とにかく俺は離婚したくない。なんかもう最初からカオスだった。
私と弁護士は冷静に話を進めていき、慰謝料の額を決め、離婚届ともどもハンコを押してくれるよう促した。いやだ、離婚したらそっちで仲良く暮らせるでしょ。あなたも慰謝料を払ってくださいね。お金ないよ。払うって言ったじゃないですか。1万くらいなら払えるって言ったの。150万とか無理だから。彼女がかわいそうですよ。そもそもこの男が悪いのに。なんだよお前、本当のことだろ。私と弁護士を無視して喧嘩を始める男2人。原因の里美はお金払えないって言っているだけ。喧嘩する場ではありませんよ。あなた方は不貞行為をしたんです。きちっと責任を取ってください。呆れた弁護士がはっきり言うと2人が静まり、しぶしぶ反抗をしてくれた。これでやっと夫と縁が切れる。本当に本当に終わり？そうよ、さよなら。慰謝料だけは払ってよ。泣きわめく夫、睨みつけてくる里美、彼女をかわいそうだと言っている丸尾。仲良く3人で暮らしていけばいいと思った。それから1年、私は母からお見合いを勧められた。なかなか優しい人で、私の事情も知った上でお付き合いをすることに。3ヶ月付き合い、プロポーズされた。本当にいいんですか？もちろんです。僕と結婚してください。その頃にはもう元夫のことなんて忘れて記憶にもなかった。盛大な結婚式をして新婚旅行に行って、さらに1年後には子供が生まれた。初めての子育てに2人で四苦八苦しながらも協力して、本当に幸せだった。ようやく落ち着いてきた頃、家族3人で商店街に出かけた。賑やかで気晴らしにいいねなんて言っていると、ゆうか。え、陽一？後ろから話しかけてきたのは元夫だった。ジャージ姿でかなりよれていたし、ヒゲが生えていたので誰だか一瞬わからなかった。そうだよ、やっぱここら辺に住んでたんだな。何なの？慰謝料返してくんない？金なくてさ。はあ？返しても何も。払ってくれていたのは最初の半年だけ。300万を分割でと決めていたのに、私も半ば諦めていたのだが、弁護士さんが給料から差し引くよう命じますと言ったところで、やっと再び払い始め、また止まってを繰り返し、まだ終わってないのに。最後に止まったのは無職になったからだと言っていたそうだが、返すも何も払い切ってないじゃない。払えないほど辛い状況だって分かんないのか？早く返してくれ。あなた、里美も払うのが止まっているのよ。どうなってるのよあなたたち。いや里美はいるけど、めったに帰ってこなくて。どうやら彼女はまだ男をとっかえひっかえして遊んでいるようだ。こりゃまた弁護士にお願いするか。話しているうちに、元夫は私の今の夫を見て青ざめた。え、結婚してるの？子供も？今さら？なら慰謝料なんかいらないじゃん、返せよ。一体どういう神経してるんだろうこの人。あれだけ時間が経っても自分がいけないことをしたという自覚がないんだな。改めて幻滅する。何言ってんの？慰謝料は私が得た当然の権利なの。あなたが悪いことをしたからもらってるの。それは散々謝っただろ。食材の気持ちがお金でしょ。金って、お前はそればっかりだな。よほど切羽詰まっているのか、とにかく金が必要なようだった。だが隣にいた夫も身勝手な言い分に頭にきたのか、間に立ってくれた。さっきから聞いてれば、あなた不貞をしたんですよね。慰謝料も最後まで払わない、むしろ返せって。自分がおかしいこと言ってるって自覚あります？なんだよお前が口出すことじゃ。僕は夫ですから、妻を守る権利があります。夫だとはっきり言ったので、元夫がたじろぐ。そうだよね、自分とはまるで違うから。とにかくあなたとは話すことなんてない。また弁護士から連絡させた方がいい？くそ。悪態をついて去っていく元夫、一体何だったのか。
私がここら辺に住んでいると出会うまでうろうろしていたんだろうか。離婚の時にお世話になった弁護士さんと再び連絡を取り、会ったことを一応話しておいた。慰謝料の支払いが滞っているのがやはり問題で、弁護士さんも困り果てていた。どうも会社も辞めたみたいで。やはり不貞のことが広まり、居づらくなって夫は会社を辞めていた。里美も同じで、お互いに依存しようとしたがうまくいかなかったようである。その結果、里美は出て行き、追うように丸尾も消えた。残されたのは元夫一人。再び弁護士に手紙を送ってもらい、元夫から慰謝料の支払いが再開した。どうやら日々の暮らしもままならず、空き缶拾いをしたり日雇いの仕事をしながら暮らしているんだとか。それでも立ち行かなくなり、結局実家に頭を下げて戻ったようだ。久々に元義母から電話が来た。慰謝料払ってなかったなんてごめんなさい。こちらも絶縁していたから。これからは親としてちゃんと責任を持って監督するわ。お願いします。元義母は最後までいい人だった。元義父と一緒に元夫が逃げないよう慰謝料を払い終えるまで見てくれると約束してくれた。元夫は衣食住を保証される代わりに給料すべてを慰謝料に回せと言われ、何の趣味も楽しみもなく働く羽目になっているそう。こんなことになるなんて。里美も同じようなもので、男を漁る癖を直すことができず、また何人もの既婚者に手を出して慰謝料を請求されている。金額は1000万を超え、とうとう夜の店で働いているみたい。最悪。私は運命の人を探してただけなのに。あの丸尾という男は結局そんな里美に嫌気がさして反省し、今は真っ当に生きてるみたい。弁護士の方に謝罪の手紙が来たと言っていた。私は読む気にはなれないけど。何度か陽一からやり直したい、慰謝料のお金で2人で暮らそうとか、直接うちに手紙が届くようになったので、夫が義実家の方に送り返し、弁護士にも警告を出してもらった。その度に元義両親にこっぴどく怒られるようで、しばらくしたら来なくなって、やっと平和が訪れたのだった。こんなに長引くなんて本当にごめんね。まあまあ、慰謝料の支払いが済むまでは終わらないよ。彼らの責任はちゃんと果たさせないとね。ごもっともだ。私にとってはもう忘れたい人たちだけど、なあなあで終わらせるわけにはいかない。仕方がないけど、きちんと慰謝料が払い終えるまでは待っていよう。ご視聴ありがとうございました。また見てね。